シンジ対スンの対決です。これは3分になりますので、はい、3分でお願いします。では参りましょう。バトルスタート。さあ、ではこの2人が上に上がるのはどちらになるでしょうか。では参りましょう。3、2、1、ジャッジシンジ。さあ、これで15名が決定しました。